thank mm -hmm. you そうナンプラお兄さんが行くのはタイで人気のビーチリゾートパタヤにあるサンクチュアリオブテルースここは東洋のサクラファミリアと言われている美しく芸術的な宗教建築物のようです一体どんな場所なのでしょうかナンプラお兄さんと一緒に行ってみましょう パタヤメソッケがいっぱい走ってますね結構ね安く乗れるんだよね街の中をぐるぐる走ってる乗り合いバスこっちの端の方とかあとジョメティエンっていう元奥の方とかはね新しい建物が今どんどん建っていってるらしいのでなるほどねね やっぱりこう、街が大きくなっててるんです。ね。綺麗だね。綺麗だ,、ねね、だね、ここに。うちのところが、こういうなんか豪華なね門になってるんですねで。ここからね、中に入っていきます。うん、そうだね。それでは、行ってみましょう。行ってみましょう。買ってきました。一人五百バーツ。まあうん、2,000円くらい買ってたそうだね。うん。ちょっとね、今時間ないから、あと一時間ぐらいしかね見れないんですけど、ちょっとサクッとね。 んいなそそかか行行きまましょうかんのスがすねここはね一応ねジーンみたいなので、えっと、ちゃんとねあの長いねスカートとかね女の人は履いてきた方がいいみたいですね男の人はねなんかそんなにね厳しくないっぽいんだけどうん いいないのかな、のかどうなんだろう、まだ建設中だからね、いないってことなのかな、いろんな宗教建築みたいなものがこう組み合わさってるみたいなので、まだ途中なんだろう多分ね、そうだと思います。うん、桜のみたいなものがって言われてるよね、なんか建設途中で。 なんかこの辺ビューポイントみたいですねあなんか屋根が見えてきたよあれかわすごいおお奥に見えてきましたうわかっこいいねあこれは美しいわ,わすごい 今ね、入り口から入ってきましたこっからがね、見学ルートになっているみたいなんですけどもなんか綺麗なね、自然が広がってますねすごいここさ、なんていうか建物だけかと思ったらさ、うん テーマパークみたいなんだね。ねお土産がいっぱい売ってたりとかね、うん、こうアクティビティがね、すごいたくさんある場所みたいですね。ここでね、ヘルメット借りていくのかな。まあ建築中だからなのかな。アンダーコンタクトです。あの英語のキングストアの方に参加します。うん。まあ日本はないポイント。うん、そうだね、コリアン、チャイニーズ、ね、タイと。 あと英語かな本当に日本人の観光客減ってんのかそうなんじゃなってこ、ねね、とだよね。建築してるあ<ー> <laughs> すごい綺麗に作られてますね。ここの建物はさ釘とかをね使ってない組木式らしいのよ、ね。はい、すごいねこれは。テンプルじゃなくミュージアムだったけどね。はい <laughs> すごいカンボジアの建築と中国の建築とインドの建築がミックスされてるって言ってました,、うん言ってたね、面白いねいい説明されないと分かんないもんねそうだね、うん、すごいねここの建物のテーマは真実の生液私たちは何で生きているのか その答えを導く建物と言われていますデザインがやばいね確かにヒンディングがってるんですけ 捨て物の中にね、入れるみたいなここにね、エラワンがいますね頭が三つのお父さんがい,い,いますこっからね、中に入っていきますっかっこいいね、入り口もすごい芸術だね、これは、えー、きれいきれい すごーい。わー天井まですごい装飾されてますすごいすごい最初の部屋の意味は一つ目の真実人類が皆平等であること4つの要素火水風土の神様が表現されています すごい天井す,ごいです、ね、この部屋で表現されているのは人生の終わり死について死後の世界には何も持っていけませんが他の人のために成し遂げたことだけが。 このように残るということが表現されています。うん、結構高いですね。上の天井までもね。 こんなに細かく装飾されてます。すごいな。 社会にも良い面と悪い面があることが表現されています。 でね、隣のほうがねまだあの装飾が完成してないのかないやでもねこんなに細かく作ってたら時間はかかりますねすごいと思いますでもね ここの部屋で表現されているのは、東洋の文明についてです。かつての文明は、今でも多くの人たちに影響を与えています。

彫刻が作られていて、すごい面白いですね。うんうん、この部屋では、家族が表現されています。こちらは、この建物の作者の写真のようです。すごいね、今ね、いろいろ案内してもらったけど。 この建物のねあの、真実に迫るという、ね、意味がね、すごい込められてて、面白かった、なんかこう芸術の意味にこういうたくさんの、ね、メッセージがね、含まれていると、なんか本当に深みをね、感じるね、るねしかもこの建物、本当に綺麗だね,ね、大きくて美しくて、全ての繊細だもんね,ねえ、感動してます。ねえ 外はね、海がね広がってますねいやー装飾がねもうすごい細かくてねどこに目をやってもすごいなって感じですねいやすごいね全部掘ってんだもんね お疲れ様でした。はい、口割りオブトゥルース、見てきました。いや、本当にね、予想以上にいいとこだった。ね、すごいなんか、細かくてさ。もう芸術がね、もう壁から、あの柱から、天井まで。そうだね。私立まで。うん。あの、金龍教とさ。あの、中国のこと。うん。いろいろ混ざってる。うん。ちょっと、まあ、ジーン。 でもないんだけど、うんまあね、美術館みたいな言い方もしてたけどね作者の人のいろろなそういうミックスしたものがここに詰まってるような感じで、うんうん、ちょっと今回時間があんまりなかったんだけどねゆっくり時間があったら本当に見ながらね思想に浸って見るのもいいんじゃないでしょうかそうだねそれではまた次回お会いしましょうまたねバイバイ 今いしだってウォーキングストリートの方はねもっと繁華街っぽいと思うんだけどこれは綺麗きれいだきれいです。<laughs> 今回も動画を見てくれてありがとうございますよかったらチャンネル登録といいねをお願いしますベルボタンを押すと通知が届くのでぜひ押してみてくださいねそれではまた次回お会いしましょうまたね